2024年度から国内に住所がある人々から1人当たり1000円の森林環境税が徴収されることになります。この税金は国内の森林整備などを目的として住民税に上乗せされる形で直接納税者から徴収されます。皆さんどうぞよろしくお願いします。また新たな増税かい。もう勘弁してくれよ。